こんにちは。聞き方を変えて人生を楽にする慶長教育家の岩松正文です。今日のテーマはですね、ロボット型の慶長の人っていうお話で、まあいろんな慶長の仕方があって、いろんな聞き方されている方いっぱいいると思うんですけれども、まあ、私自身も以前いろんな慶長の学校に行きまして、慶長たくさん習ってきました。でその中で、まあ、この方の聞き方いいなと思う方もいれば、そうじゃない方もいるっていうことなんですが、以前自分が目指してた慶長ってどんなものかなって思い返してみますと、やっぱり綺麗に応答したいっていう思いが非常に強かったんですね。だから正確に相手の言葉を聞き取って正確に返したいっていう思いが強かったり、相槌もまあ寄り添いたいんですけども、綺麗に外から見た時綺麗にちゃんと形が整ってるかな、なんてことをすごく気にしてた気がするんですね。で、ある時にあるカウンセリングの学校の講義を受けに行ったところに先生がいらっしゃいまして、女性の60代ぐらいの先生だったと思うんですが、丸1日30人ぐらいで研修やって終わる時に、最後にそれまでスクール形式で座ってたんですけども、机全部取り払って全員一つの輪になって座ってくださいっていうふうに言われたんですね。で全員で輪になって、で今日一日の感想を一人ずつ聞いていきますってことで、時計回りに端っこから順番にぐるっとこう聞いていったんです。で一人の方が感想を言い終わったら、その先生が つまりあなたが言いたいことはこうでこうでこういうことなんですねって、本当にもう5秒10秒ぐらいで短めにその受講者さんが言った感想を要約していくんです。2、30人分全部やってったんで、結構長いというかたくさんやったと思うんですが、でそれを見た時、当時の私はすげえなと思いまして、こんな風に人の言いたいことを要点を聞き取って綺麗に返せる人がいるんだって言ってね、その時なんかちょっと感動した覚えがあるんですね。ところがそれから数年間、まあ私自身は私のところで別のところでずっと慶長を学び続けてたんですけど、なんかそのことがずっと気になってまして、最初はすごく綺麗な音でいいなと思ってたんですが、あれって本当にいいのかなって、なんか違うなっていう違和感だけがずっと残ってたんですね。である時、何がきっかけだったかちょっと思い出せないんですけど、 あれは慶長じゃなくて要約だったんだって思ったんです。慶長と要約の違いって何かっていうと、慶長っていうのはここに書いてあるんですけど、相手の気持ちを理解して寄り添う、気持ちを理解して寄り添っていくために慶長っていうスキルがあるのであって、寄り添ったりこう感覚的な理解、気持ちの理解っていうのをするための方法として、まあ、手段として慶長っていうのがあるんだと思うんですが、私がその数年前に見た要約というのは、要約そのものが目的であって、相手の気持ちに沿ってるっていう感覚が全く抜け落ちてたなってことに後になってから気づいたんです。ですから私自身もね、綺麗に応答したいなって思いがすごく強かった時期あるんですけど、やはりですね、傾聴するって言った時に、あ、私の応答今ので良かったんですかってロールプレイやった後に質問される方結構いるんですけど、そのいいか悪いかじゃないでしょって、あなた自身の中に話してる方が言わんとしてることを感じ取れた感覚がどれぐらいありますかって、その感じ取ったものを言語化した時に、そこが相手とぴったり合えば、まあ、それがね、ある意味いい傾聴ですし、その形ですよね、言い方が良かったのかどうかとか、私の応答が相手に届いたかどうか分かんないんですけどみたいなこと言う人いる人は感じてないんでしょうね。だから感じ取り方にいいも悪いもないじゃないですか。だからその感じ方のズレを合わせていくっていう作業が傾聴なんですけども、そうじゃなくてこの発信したものがいいかどうか、そちらに気を取られてるうちっていうのは、やっぱりこの寄り添いとか気持ちの理解っていうのはなかなか進まないよなっていうことに、私自身だからもう5年以上ですよね、6年7年傾聴を学び始めてた時に初めてハッと気づいたんですね。だからロボット型の傾聴っていうのは、正しい応答ができてるかどうかをずっと気にしてる人とか、綺麗に要約できてるかとか、自意識過剰ですよね。私が正しいですかみたいな、私が綺麗にやってるように見えますかって、そっちじゃなくて、
相手の方が何を感じてるんだろうっていうのに、気持ちが向くかどうかですよね。はい、で、その相槌もね、こうなんか届け届け私の相槌みたいな寄り添ってる感が出てたらいいなみたいな、いやそういうためじゃなくて、感じた時にああそうなんだねってこう感じ取って出るものが本当の相槌なのに、こう寄り添ってる感が出てる私みたいな、全部自意識過剰だと思うんですけどね。こんな形の傾聴を、まあ、昔私自身もしてましたし、今もしてる方が結構いて、まあ、そういうところから早く脱却してですね、本当の意味で、まあ、寄り添ったり気持ちを理解したりっていうところにできるだけ近づくようなお手伝いをしたいなと。それにより聞いてる人自身が実際は楽になっていくことですのでね、綺麗な応答してるかどうかとか、正しかったかどうか、私の要約が合ってたか間違ってたかって、こういう視点で聞いてるうちっていうのはいつまでたっても自分が聞いてる感覚っていうのは持てないのでね、一生同じ悩みを抱え続けるようになってしまうかなというふうに思いますね。で、このロボット型の傾聴についてはあのブログの方にもアップしてるんですけども、まあ、このね本の中に、私の本の中にありますのでね、よかったらこういう本も参考に見ていただけたらいいんじゃないかなというふうに思います。はい、ということですね。今日のお話がちょっとでも参考になったよって方がいたら、高評価とチャンネル登録をお願いします。それではまたお目にかかりましょう。